泉涌寺。京都の月輪山のふもとに立つ泉涌寺は、真言宗泉涌寺派の総本山です。皇室とゆかりの深いことから、御寺と呼ばれます。泉涌寺の歴史。天長年間に弘法大師空海が結んだ草庵に始まります。中国の王朝南宋で兼行と密教を極めた俊丈、一般には月輪大師が記帳した後、1218年より伽藍の建立を開始し、再興しました。兼行とは、秘密にせず、公然に説かれた教えのことです。密教の大義語になります。この時に、泉が湧き出したことにより、泉涌寺から泉涌寺へと改名しました。ここを天台、真言、禅、浄土の四宗兼行の道場とした月輪大師は、皇室からの熱い信仰を集め、後鳥羽、順徳上皇らに受戒しました。出家。鎌倉時代初期頃からは、皇族や摂家などの子弟が特定の寺院に出家するようになります。これは武家が実権を持ったために平安時代よりも経済力が低下した皇室や公家が跡取りとなる長男や次男以外を出家させたためです。なお、ここで言う長男次男とは単純な出生順ではなく、母親が正妻か側室か、またそれ以下の身分かによって優先順位が決められました。医療の発達していなかった時代は、病気で子供に万一のことがあっても家計が断絶することがないように、正妻の他に側室を持ち、たくさんの子を設けました。子供が多いことは、上流階級の家の存続のために必要でしたが、同時に冠婚葬祭で多くの出費を伴うことに直結しました。出家をすると、婚姻しないので、結納、支度金、婚礼費用などの出費の削減になります。さらに、子供を作らないので、宮家や別家を作ることがないため、大幅な経費の削減となりました。なお、家に残った跡取りに万一のことがあれば、出家した子弟のうちの選ばれた者が還俗して家を継ぎました。また、多くの男子のうちの限られた者以外を出家させることは、後継者候補を限定させることにつながり、後継ぎ争いを減少させることにも役立ちました。楊貴妃観音堂。大門近くの
楊貴妃観音堂にはガチリン大師の弟子湛戒が南宋から持ち帰った楊貴妃観音像を祀っています。元宗皇帝が楊貴妃の冥福を祈って作らせたものと言われる優美な顔立ちの像です。仏殿大門から坂を下ると運慶作と伝わる釈迦、弥勒、阿弥陀の三尊仏を祀り、天井には加納探幽作の龍図が描かれた仏殿が立っています。千入髄館は寺の名前の由来となった聖泉を覆う館です。舎利殿はお釈迦様の遺骨を納めた霊殿です。皇族が御陵黎明殿に参拝した時に休息される御座所です。錦秋の御座所庭園は玉座の間からは一番きれいに見えるように作られています。玉座の間は隣の勅使の間より一段高くなっています。皇族や天皇の勅使が寺を訪れた時に開けられる勅使門です。
非公開の黎明殿は、四条天皇、明治天皇、大正天皇、昭和天皇のご位牌を祀っています。泉涌寺の背後には、四条天皇ら多くの天皇が眠る月の輪の御捧があります。宮内庁の管轄で、泉涌寺の境外になります。月の輪の御捧には、四条天皇陵以下25陵、御拝塚、宮母があります。